はいどうも、ローロ京都チャンネルです。ご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます、はい、今回もお客様の自転車を紹介させていただきます。そうですよね、はい、今もシリーズ化決定で。そうですね、前回もバーディーでした、はい、もう早くも第3代目というような感じ です、ね、早速ご覧いただきましょう、はい、どうぞ。はい、先日はバーディーモノコックでしたが、今回はバーディークラシックですね、はい、ですね。まず目を引くのはこの鮮やかなカラーですね、うん、通常ラインナップにはございません、はい、バーディー系統は注文時にカラーオーダーっていうのができるようになってます。まあ、塗装してくれるのはあの塗装の言う、そうですね、門脇コーティングさんですね。これっすね、ロゴ見えますね、門脇さん、はいはい、ものすごい種類の色から自分好みの色を決めてと、はい、しかもフレーム一色塗りだけじゃなくて、こういう風に色分けもやってくれるというですね、はい、素敵なシステムがあります。あのブリランテなんとかっていうあの一番クラス3のやつですね。こう液体金属みたいな、あのグレードが高いっていうのかな、レベル3の塗装になってます。はい、この素敵なカラーに素敵なパーツたちがいろいろついているわけですね、うん、そうですね、はい、ではいつも通りハンドルからいきましょうか、行きましょうか、はい、どうぞ。まずグリップですね、うん、もう定番のエルゴングリップになっております。そうですね、鉄板ですね、鉄板ですね、ものすごい握りやすいですね、うん、手のひら全体で置けて、そうですね。でこの黒いやつ、まあ、あのベタベタしないですね。あのもう一個下、もうちょっと安いやつある、グレーのやつあるんですけど、あれベトつくんですけど、あのこっちは長いこと使ってもこうベタつかないんで、まあ、ちょっと値段上がるんですけど、こっち買ってもらった方がいいです。ブレーキではまあもともとついてるものを使ってて、そうですね、はい、こんだけいじってるんですけど、レバーだけノーマルです、はいはい、で変速レバーは、うん、まあ、後ろ11前2段、あ、まあ、22段変速ご利用されてるの で、ね、まあ、左右にシフターがついてると、はい、まあ、先日の SLR700 ですかね、うん、はい、つぶつぶのついたものすごい操作のしやすいレバーです、うん、はい、しかも 2way リリースって言いまして、はいはいはい、ですね、シフトアップの時に押しても引いてもシフト操作ができるというギミックがついてます。さすが上位グレードですね、上位機種、はい、ね、でこちら、はい、まあ、やっぱカラープラスの採用率が高いです。カラープラスのボトルケージダイザーですね、はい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 、このステム部分に取り付けて、まあ、別途ボトルケージをご用意いただければ、このように、うん、はい、ドリンクを挿して走ることができます。そうです。でこれ裏側にこうゴムがついてて、こうひねっても、まあ、ひねれるようになってます。畳むときにケージが邪魔にならないように逃がして畳めるようになってますね、はい。あ、でこれは一見なんてないものなんですけど、これチタンです。ああ本当ですか。あのキングケージっていう、あのハンドメイドでチタン曲げて作ってるボトルケージダイザーですね。これは結構、まあ、あのマニアックなあの選択ですね。一見こう何の変哲もないただの鉄筋のケージですけど、これチタンです。すげえ、はい、実は隠れてました。すごい、はい、ほうほうほう、びっくりですね、はい、そしたらちょっと下下がっていただいて、はいはい、こちらもカラープラスのヘッドパーツですね、はい、あのこの間紹介したモノコックと同じようにちらっとこう見える形になりますね、うん、シルバーで裏側も見えます。で例によってやっぱここもカスタムしていただいてますね、うん、折りたたんだ時のタイヤ止めのボルト、はいはい、ですね。これあのレインボーなんで、これチタンですね、チタン焼いたやつ、うん、のボルト使っていただいてますね。でちょっと下がっていただいて、うん、フォークピボットスクリューもカラープラスのものをインストールしていただいてます、はいはいはい、ですね。こう、まあ、シルバーで統一感が出ますよね、うんうん、で、ブレーキなんですけど、はい、こちらリデアのものですね、はい、バーディーの特徴としまして20インチ化することができるんですけども、はい、まあ、ちゃんと20インチにも対応するようにブレーキ種取り付け位置がものすごい、うん、はい、この取り付け範囲がものすごい広いとですね、はい、なのでインチアップ化にも対応している、そうです、鉄板の商品になっております。 で、
サスペンションですね、うん、カラープラスのサスペンション、こちらカーボン柄のやつですね。そうですね、第3世代の最新のモデルになりますのカーボンモデルですね。まあ、前のやつはこんな丸いただの筒やったんですけども、まあ、ちょっとこう形状も変わって、で、あのメーカーの人に確認したら、こっちは一応ちょっと激しいオフロードにも対応ということらしいです、うん、で、このシルバーのパーツなんですけども、はい、パニアバッグをつけるために、はい、パニアバッグをつけるための、まあ、ラックですね。ですね。こちら純正品になってます、うん、パシフィックサイクルジャパンさんが出してるやつです、ね、はい、パシフィックサイクルが出してるのか、はい、バーディクラシック用とで、まあ、モノコック用と、はい、2種類ですね。2種類ありますね、うん、今回新たにクラシック用が出てきたというような感じです、はい、ですね。まあ、これちょっと付け方純正とは違うので、まああのこれあえてこうされてるみたいです、はい、付け方はちょっと注意してください、はいはい、そうしましたら真ん中行きましょうかね、はい、こちらフレームのカラーにバッチリ合わせるんですね。もう定番のセラ SMP の、そうですね、はいはい、サドルです。しっくりくる方、本当にしっくりくる座り心地みたいですね。そうですね、なんか結構お尻痛いんやけどっていうお客さんも結構多いんですけど、まあちょっとデザインの好み分かれますけど、まあ、これ使ってるお客さんでもう一回サドル変えたって方は今のところいないですね。で、奇跡的に、まさかのね、フレームカラーが好きな色合いになってます。まさかね、そういうとは、まあ、この合わせにくいというかね、なかなかない色でよく揃った奇跡ですね。ですね、うん、で、こちらのお客様もカモヤのバーディーポーターをつけていただいてます。で、これがまあ、もともとバーディーポーターについてくるコロコロですかね。これ純正ですね、そうですね、うん、まあ、これもなんか段差超えにくいってなったらまだ変えれるんで、あの前の動画見てもらうと参考にしていただければと思います、はい、でちょっと折りまして、まあ、こちらがカラープラスの、はい、後ろのサスペンションですね。ですね、はい、こう前後セットになってます、はい、うん、前後セットで、で、ちょっとだけ下に折りるとバーディークラシック、純正はまあ前が1枚だけなんですけど、こちら2枚にしていただいてます、うん、ですね、カラープラスの FD 台座、はいですね、まあ、フロントディレイラー台座と、はい、それとアルテグラですかね、はい、アルテグラのフロントディレイラー、うん、そしてクランクですよ、クランク、はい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 、これがいかつい、かっこいいな、かっこいいですね。バーディー用に軸長を変えてある特別仕様ですね。ですね、カラープラスから発売されてました、はい、今はないみたいですね。そうなんですよチームイッシューと書いてありますね、うん、もうすぐそそる名前になっております。うん、この FSA って入ってるロゴがまあいいっすよね。めっちゃかっこいいですね、うん、でこれチェーンリングはあのもう一台のモノコックから移植したやつです、うんうん、これちょっと構成ノーマルとは違うんですけど、ちょっとフレームに合わせてちょっとシルバーのパーツを持ってきた形ですね、うん、でペダルは三ヶ島のコンパクトと、はい、はい、ですね、通常のペダルですね、脱着式ではなくですね、はい、バーディー、まあ、前のお客さんもそうですけど、まあ、抜いてもそないにサイズ感変わらないんで、まあ、こうやって割り切っちゃえばこう固定で軽いペダルいろいろつけれるんで、まあ、こういう選択肢もありかなと思います、はい、そしたら後ろに移っていきましょう、はい、ディレイラーなんですけど、はい、前はアルテグラで後ろは105のシルバー、まあ、なぜこうなったかと言いますとそうですね、こちらですね、ご覧いただくようにタイヤが太いと思います、まあ、しかもオフロードチックなタイヤ、この構成なんですけど山に行かれていると、そうですね、このお客さん結構 SNS やられてるんで多分ご存知の方も多分多いと思います。そうですね、はい、なんかね、山行ってもう300キロぐらい走るらしいんで、そうですね、うん、恐ろしいな、恐ろしいですね、うん、その山へ行く過程でちょっと大変なことに、そうですね、ディレイラー当たっちゃったみたいでですね、ケージがもげました、もげました、うん、お怪我とかは大丈夫なかったみたいですね。ああ、よかったです、うん、よかったです、はい、でケージだけ交換っていう方法もあったんですけど、まあこの際なんで105グレードちょっとグレード落として壊れる前提であの、うん、使おうということで、はい、105にしました。シルバーのリアフレームがあって、ね、そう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 、うん、
はい、結果まあなんかいい感じですよね。ですね。でスプロケットの構成はこれ、うん、1134とかですね。そうなんですか。はい、はい、でキャパシティなんですけど意外とショートケージでも動く。ああですですね。うん、ということで、そうです、まあ、B テンションを、まあ、ちょっと締めてあげれば、このショートケージ1130までなんですけど B テンションで全然34使えます。ですので1132とかの11速化やったら全然ショートケージでいけますね。長いと地面とかに近くなっちゃうんで、そうそうそう、もう短いに越したことはないですね。ですね。特にねこんなブロックタイヤ入れて、そうですね、こちらの方みたいな乗り方をする場合は、まあ、絶対ショートケージでいいと思いますね、うん、でこちら回っていただいてカラープラスのキックスタンド、今度はシルバーですね、うん、ですね。このフレームの流れてきてシルバーと、いやものすごい色合いがいいですね、うん、これ この角度もかっこいいの、これ綺麗です。うん、こんな感じで、まあもともとこちらの方は全部20インチで、オンロード仕様のアルテグラだったんですけどね、ちょっと今回まあブロックタイに変えて山用という形で遊んでいただいてます。うん、そうしたら最後にまたぐるっとご覧いただきましょうか、はい、お願いします。そうですね、まあ、エルゴングリップ、まあ、これノグもついてますね。ノグオイベルついて、シマの11速 SLR700 なんとかにカラープラスのボトルケージ台座で、よく見るとキングケージからヘッドパーツ、カラープラスヘッドパーツでカラープラスサスペンションのカーボンモデル、リディアの20インチ対応の V ブレーキで、タイヤ止めはチタンボルトで、フォークピポットスクリューですね。でサドルは SMP からカーボンヤのバーディーポーターのポリッシュ、カラープラスサスペンション、カラープラス FD ザイザーアルテのフロントダブルで CV 種のカーボンクランクで、105のスプロケは1134にカラープラススタンドという構成ですね。ものすごい豪華ですね、うん、まあまあ豪華なオフロード車って感じですよね。うん、なんか一昨日かの動画の20インチのカーボンホイールのお客さんもほんま対照的ですよね、うん、こちらも完全山用というかオフロード仕様になっています。18インチのままでしたらものすごい太いタイヤも履けるようになっているので、ですね、ちょっとオフロードテイストにしたいなっていう場合には、うん、まあ、このタイヤをですね、はい、面白いです。ものすごい最近ご依頼も増えてますね。ですね、はい、まあ、ちょっとこんな世の中なんでね、皆さんこう、まあ、人里離れた山奥に行く方も多いのかもしれないですね。でこれ在庫で持つようにしますんで、バーディー乗ってる方、ブロックタイヤ、ね、はい、ご注文いただければ取り付けできますので、はい、はい、ご相談ください。お待ちしております。お待ちしております、はいはい、ではですね、今回のローロ京都チャンネルはここまでです、はい、いつもご覧いただきありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録もお願いします、うん、お願いします、はい、バーディーカラーオーダーできるようになってますので、あ、もし、はい、バーディーいいなって思ってたら、まあ、バーディーがいいなって思って、あ、ちょっと欲しい色ないなとかあったら、ぜひカラーオーダーとか、しかもサイトの方でシミュレーションできるようになってるんで、そうそうそう、ものすごい楽しいです、うん、はい、もしよろしければお試しください。そうですね、リンク概要欄に貼っときます。あ、お願いします、はいはいはい、それでは本日はここまでです、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。